乾杯です。乾杯です。撮った？撮った？はい。動画？どうぞ。じゃあ乾杯です。自分も欲しかったけど手出なかった。ちょっとフェザースティックあんまりだからね。気がつかないはず。やっぱあ、持ってきました。俺もマジ？使ったことないんですけど。すごい。焼き鳥してる。一回り大きくなるんですよね。焼き鳥。雨当たると。これもあるの手をこにやだって。すぐつくね。はい。もうちょい入るかな。これがもうちょい。スノーピークこれ。そうですそうです。もうちょい上げた方がいい？あ、いや。もしかしてもしかして。はい。あと3時間後ぐらいね。暑いぐらいだな。だからね、ちょっと寒い方寒くなるんかな。いいね。チキンから焼いた方がいいか。蚊がいるの蚊が。蚊がいる。山賊焼きみたいですね。あ、そうなんですか。あ、そう。ちょっと弱めたらずっとじゃあちょっとだけ抑えましょうか。これぐらいで。これだもうずっとこれ結構なんか。なんかすごいなこれ。割れたけど。切っちゃいました。寒いイメージしかまたこっちにかけようね。うん。シールかな。前さあれ薪をくべてもらう。はい。今日は本当湯豆腐やろうかなと思ったけど湯豆腐忘れてしまった。意外にいいわけ。これででも綺麗に出ますね。出る。岩塩とまあ粗挽きのね。はい、ありがとうございます。どうぞ。あ、待ってよ。もしかして焦げてんかなと思って。なんかこっち汁が出てるってこと。ああ、そうよね。前も汁が出ていいぐらいだったからね。これでうん。タオルで包んで。やっぱもう一回やる。り。うん。よし。おーしゃ。あ、コップ1個もらっていいですか。ああいいよ。あるよ。焼けてるかな。あ、ナッツ下に入れてたんだ。使いやすいかもしれないですね。ちょっとこれぐらいがいい。大きいのはちょっとでかすぎるかな。あれですかね、もうなんか。
うんこんな感じ。はい。めっちゃホクホク。そう。自分であ方でやるんですか。薄く切ろうか。で、薄くねで、塩コショウ。塩コショウだけで食う。よいしいいっすね。ょ。お肉意外に安くて美味しいわけ。じゃあもうついてるすごいな。な。ね。めっちゃ入れてるね。やばいな。やばい。あった？うん。9。ツイスト。うわうわ、うまそう。すげえうわすごい。これなんですよあいい香りですね。いいね。いいね。黒あ、いい。一本丸々いいな。中入った。美味しそう。これオレガノですそうです写真も撮っていいですかじゃあ今これで OK ですかこの朝も上手は。ちょっとこれは。バイト行った。順位みたいねそうそうそう。尋常じゃないぐらい入ってる。俺なんかの時のキャンプと全く違うねね、違うね。ただぶっこんで焼く素材に頼る。はい。さあ、素晴らしい。食べましょうかね。はい。いけますか。はい。こんな感じで。もうちょい。はい。はい。どうぞ。はい。乗せましょうか。まだいっぱいあるよ。あと何泊かあります。あと車の中に乗ってるから。油がや。このなんかノンフィルターは油が出るんだって。こっちが好きな人が。プラムちゃんとやったりするわけ。まあこれいいなと思って。でこれは吊り下げもできるし、持つこともできるしみたいな。それ見てから欲しいと思って買ってから。そしたら。オッケー。撮った？あ、まあそうだね。そうですね。撮影会ですね。だから